京都競馬場8レースは楓で賞2歳500万条件芝の内回りの 1400m 線に出走馬12頭係員が離れました。スタートしました。1番のジンクアッシュ1頭置かれてしまいました。先行争いは外からビットスターダム飛び出していきました。これを追って1馬身半差2番手にエクメーネがつけてその後2馬身が来ました。マスターグレイマンインコースから3番サンライズポパイ3番手に上がってこの2頭の間スカラブレーそして2馬身がいてエーティーランボーさらにはマーベラス美人最内2番のシゲル社長中段1馬身半差杉野エンデバー今ここから先頭までは7、8馬身2馬身がいて追い上げたジンクワッシュさらに3馬身差ワイズリー後方から2番手で2馬身がいてエーシンジェネシス最後方3コーナー800を切って3、4コーナー中間に向かいます。ビットスターダム先頭でリードは1馬身です。エクメーネが2番手3、4コーナー中間サンライズポパイが3番手600を切りました。外マスターグレイマン並んでいっています。依然2頭の間にスカラブレー先頭までは3、4馬身その後1馬身半差 AT ランボーとインコースはシゲル社長第4コーナーカーブ400を切って先頭ビットスターダムビットスターダム先頭で直線に向かいました。並んでいったエクメーネエクメーネが並んでいくさらに外から AT ランボー追い込んできた AT ランボー追い込んでさらに後方にいたマイズリーが外から追い込んでこの2頭の間杉野エンデバーが3番手に上がってくるかスカラブレーはちょっと伸びを欠いて変わってジンクアッシュが後方から追い込んでくる先頭はマイズリーマイズリー完全に抜けたマイズリー先頭でゴール2着 AT ランボーそしてシゲル社長が3番手か